はい、おざす。おざす。おざす。今原宿なんですけど、はい、あのギターメーカーのフェンダーのフラッグシップ店舗っていうのが、はい、今月末にオープンするらしくて、その事前内覧会に招待されてるんですよ。なるほど。でその竹下通り抜けたとこなんで、はいはい、早速行きますか。行きますか。ね。でもあれやな、竹下通りといえば、はい、よくあるあの YouTuber のさ、はい、何人声かけられるかみたいなのあるやん。え、あの有名人にみたいな。そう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 、はいはい、ファンの人がみたいな、はいはいはい、あれやる。ちょっとえ、孫さんがすか。ここ通ってる間に何人声かけられるかみたいな、はい、いきます。ちょっとやってみますか。ついでに、まあ、ちょっとサブ企画としてな、ついていきますね。そうやな、はいはい。じゃあ早速行きますか。行きますか、孫さん。抜けたところに店舗ある。はいはい。孫さん結構人いますけど大丈夫ですか。まあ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 、まだ入ったとこやから。まだ大丈夫ですか。まだまだ。人だかりできたら走ってちょっと逃げるんで。わかりました。出てきてな。オッケーです、オッケーです。孫さんもう半分ぐらい来ましたね。いやいや、まあ、こっからっしょ。こっからあれかな、やっぱギター持ってないからさ。あ、まあそうっすね、確かに。それはあるかもな。ちょっとハンデなっちゃうかも。ハンデ。竹下通りこんな長かったまあ結構長いですね。あ、もうゴールが。ゼロ人やったな。じゃあもう店舗行くか。行きましょう。重さつきましたね。来ましたね。フラッグシップ店舗ですよ。一回説明、一回こう説明されて、そうですね、一回から上まで全部回って、はいはい、で今こうみんな回していいよみたいな時間なんで。そうですね。なんかギターもすごいけど、はい、YouTuber さんいっぱいいて。やばいですね。あのいろんな YouTuber さんがいて、和樹くんとか山口さんとか。すごいですね。それもテンション上がるわ。すごいね。でも、ね、すごいですね。おしゃれやし、その多分なんか世界初らしいね。そうですね、初めて直営店みたいな、はいはいはい、なんかさっきあのお店の方も言ってましたけど、こういう QR コードがあって。ああ、そう、それ読み込んだらネットに飛んで使用とか、なんかネットショップで直接買えるみたいな。へえー、便利な時代ですね。向こうにあの服とかあって、はいはい、ちょっと行ってみます。西尾さん撮ってるわ。ああ西尾さんのバッティングするテリトリーがね、ちょっと場所の取り合いが難しいな。みんな一緒に撮ったら、まあ、こっから見えんちゃう。あえて上から行きます、ね、あ、そうやな。一回みんな撮ってるんで2階から行きましょうか、はいはい、すごい階段ですね。壁もすごいよ。やばいですね。おこの辺に俺一枚あったら面白いけどな。ちょっとまだまだ早いか。まだ早いか。これはすごい。すごいね。もう展示がすごい。そのこっちもあって、アメリカンプロフェッショナル。こっちが海外の。なのでこっちがメイドインジャパンって感じ。こっちが日本のやつ。いや、すごいよ。あ、そこでなんかアンプルームみたいな。アンプルーム。結構ね、今人が今西さんが今やってるわ。あ、今。いや、まだ大丈夫です。あとでなんか防音室になってるみたいで、音出しできる。孫さん気づきました、これ。え？これ何の形か分かります？ピックでしょ、ピック。有名なフェンダーピックの。ね、そうですよね。烈光色っていうんだろ。すげえ。こっちなんか毛が。うわ、すごい。この辺もアンプがずらりと。おお。これたまにスタジオとかに置いてあるやつですよね。ああ、やった。モデルは違うけど。ああ、なんかできる、うん。はいはい。へえ。クリーンがめっちゃ綺麗。クリスタルクリーン。こっちメイドインジャパンだね。シグネチャー。はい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 。あ、こっちアクセサリーとかの。オーディオアクセサリー。へえ。こっちは全部日本製やな。へえ。え、まさちょっと一回やってみてください。やったらあかんのちゃうかな。なんかあのさっきやっていいっておっしゃってましたよ、ね。あ、マジで？はい。いや、あかんやろ。これ。なんか。いや、やめとくわ。そう、刺して音出したらこっから聞こえる。大丈夫ですか？大丈夫です。あ、大丈夫です。ほら。大丈夫。ありがとうございます。
お、なんか初めて見ますね、まこさんがその感じ。ここにはい、はい、アンプのボタンとかあって。アンプのボタンってどういうことですか？ EQ エフェクトとか、か自分で選んで、だからアンプシミュレーターみたいな。すごい。すごいな。ちょっと俺しか音わからんけど。はいはい。ちょっと顔でお願いします。すごいすごい。いいですか？あ、俺も家でさ、はい、家で弾くとき俺この環境やから、はい、めっちゃいいわ。ヘッドホンやから。あ、ディレイ。わからんやな。そうですよ。ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ次は、次じゃあ1回行くか。1回人がおらんかったら1回行って。そうですね、1回見ていきましょう。まだ混雑してたら近くから。はいはい。今日って誰々いるんですかね。今西さんと西尾さんと和樹くんと、はいはい、山口さんと、はい、かな。あとなんかアーティストの方も来てるみたいな、はいはいはい、作曲家の人とか結構いらっしゃってますね。そうそうそう。ぶち上げとか行きたいよな、みんなでな。この後な、この飲み会とかな。でもそんな感じじゃないんやろな、多分な。あ、ちょ、僕も用事あるんで、飲みたいは西尾さんとかと言ってくれてたけどな。あ、僕は用事あるんで、ちょっと。え一人。こっち新作かな。すごい。金ピカじゃないですか、もう。あ、でも金も俺黒い服多いからさ。あ、でも絶対に。あ、似合いますね。映えそう。しかな、あれ、カフェっすよ、カフェ。あ、なんか壁も変わりましたね、なんかこのなんかね雰囲気がすごいな、この階段だけでも楽しいよね。そうですね、ここだけで楽しい。上から下まで。あ、匂いしてる。あ、めっちゃいい匂いしますね、コーヒーの。オッケー、そっちにカフェがあって、これが地下ですね。こっちアコースティックや。アコースタ地下。アコースタソニック。あー、はいはい。まこさんはアコースティックギターとか弾くんですか？一応持ってるけど、最近弾く機会なくなったな。昔あのストリートやった時、たまに路上ライブ、路上ライブみたいな。あ、あれか、あのセミアコ？なんでしょう。あ、そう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 、エレアコ。エレアコか。はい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 。でもなんかそんあん、俺弾いたことないけど。アンプルーム見に行きます？空いてるか。そうですね。あ、今井さんおるかな。あ、行ったんで行きましょうか、アンプルーム。超かっこいいっすね。防音室みたいで。え、これガラス張りで防音なんですよ、これ。かな。で、行きます。でも爆音でいけるよ、これ。うわ、かっこいい。すごい。これはテンション上がるな。これすごいっすね。ミュージシャンがテンション上がるね。本当だ、防音になってますね。なんか耳がフワーンって。吸音されて。ちょっとスタッフさん呼んでやってもらえますか。そうですね。これ全然、ちなみにもっと爆音でもいけるんですよね。もっと爆音でもいけるんですか。ちょっとやってみるか。ありがとうございました。カズくん、はじめまして。まこさんだ。はじめまして。昨日ちょうどね、あれ見たんですよ、生放送で、はい、なんか言ってくれはってましたね。あ、言ってました、言ってました、はい、そう、生放送で最近まこと深見さんとコラボしたいんですよね、めっちゃ嬉しい。とりあえず初顔合わせがここで達成できました、ね、最近下にちょっと喋らせてもらって今後またぜひよろしくお願いいたします。たまに来るんでしたっけ、東京とか。あ、そうなんですよ、たまに東京も来てるんで、なんかその時に一緒に。そうですね、僕も大阪たまに行くんで、その時ね、なんかできたらぜひまた連絡します。ちょっとみんなもなんか誠さんとやってほしい企画みたいなあったらぜひコメントで教えてください。あ、僕もなんか。え、ちなみになんかネタ系みたいなのいけるんですか。
全然やりますよ。面白いショートとか撮りますよ。本当いつも双方解説すごい丁寧な高クオリティのやつやれてはって、はいはいはい、いつも参考にさせてもらってます。いやもう僕もそういう面白さが欲しいですもん。いやいや大阪なんでね、多分ノリは合うと思う。あ、確かに確かに。またぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。後ほどまた、はい、ありがとうございます。いや、やっぱ大阪の人多いね。あ、大阪の人来ました、大阪の人。いやー、大阪嬉しいですよ。やっぱみんなノリがね、全然違うね。てか大阪の人多くないですか。いや、多いですよ。全員全員全員ではないか。山口さん以外。山口さん。石倉さん、北海道。あ、北海道です。あ、初めまして。あ、よろしくお願いします。来てるのがほんますぐ怒られるから。いや、ぶち切れです。怖い。いやいや、怒ったところ見たことない。うわぁみたいな。凶暴ですから。めちゃくちゃ優しい先輩なんで。ぜひ今後ともよろしくお願いします。よろしくお願いします。もうまだ弾いてないですか。いや、俺は弾かないです。あ、弾かないですか。あえて。あえて弾かない。あえて弾かない。もう深見さんぐらいしか確認取らんで、こう全然フリー素材なんで。あんまりフリーなんで。すいません、先にコーヒーいってます。許可なしで。そうやな、なんかあのコーヒーがね、インチューンっていうあの豆の説明をさっきさせてもらったんですけど、はい、あ、はい、お願いします。それのハンドドリップか、もしくはエスプレッソをベースにしたそのラテとか、そういったものがいいか、はい、どちらがいいですか。エスプレッソラテで、ラテで、はい。だっていいよな、多分ここでみんなギタリストが集まるわけやん、多分、はいはい、オープンしたらさ。そうですね、そういうなんかコミュニティできそうじゃない。そうですね、ここで音楽の話に花を咲かせ、そうそうそう、ダンスしながらコーヒー飲んで。楽しそうですね。絶対楽しい。お久しぶりです。いやー、これね、初めまして、ね、初めまして。無言で10分やりましょう。コーヒー飲みながらさ。これちょっと一個、多分フェンダーカフェ初、いやでも、ね、違うから、初初初、そのこのカフェ初の食レポ、ね、行きます。ちょっとお願いします。おお、うまい。めっちゃうまい。めっちゃうまくないか。うまいですか。うまいうまいうまい。うまいで逃げ切りましたよ。何それ。マジであのダブルエスプレッソみたいなので、はいはい、苦味と、はい、ちょっと酸味があって、分かる人には分かるんちゃうかな、やっぱり。いや、分からない人に伝えてほしい。ええこと言ったよってふわっとしてた。コーヒーの感想ってどういうんやろな。俺でも1個ね、フェンダーさん申し訳ございませんけど、ここで俺ちょっとこれいいですか。遊んでます。頼んでます。俺じゃあ、あ、じゃあ、俺いいの。食レポ。じゃあ、ちょっと、食レポ。得意なんだ、これ。あ、2回目、あのね、口に。皆さんもいらっしゃる。お疲れ様です。お疲れ様です。みんな集まってくるんですよ。みんな集まってるじゃないですか。川崎さんです。ずっと最後みんなここに集まるだろうと思って思ってたんで。楽しみしてます。こんな感じでフェンダーとバーブコーヒーっていうところがコラボしてるカフェがあるんですよね。一般人だね。いやいやいや、地味にいるけど、みんなね、いただいてます。やられてる感じで。これも頼んだんですか。頼みました、これ。めちゃくちゃうまいです。ちょっと頼んだ。はじめまして。はじめましてですね、さっき言ったんですね。いや、もう2人も動画で見るお二人なんで。いや、もういつも見ます。お互い昔から見ました。ありがとうございます。僕、チャンネル持ってないんだけど、いるって言って。あ、そうなんですか。あ、そんなイメージなかったです。今更もないですけど、いつも動画見てます。あ、ほんと。私、六元チャンネルを利用します。六元チャンネル、あ、でも YouTube でちょっと動画、私も投稿してるんですけど、いつもショートとかめっちゃ見てます。ギターですか。はい、ギターやってて。六弦ちゃん。はい、六弦、あの六弦の弦、ストリングスの弦。ユウスケさん。はい。私ギ
ター教室でギター講師をしてるんですけど、生徒さんとかも出てらっしゃる。あ、マジで？たまに話して、ショートのあのみたいな、はいはい、顔で弾いてるやつ、顔で弾いてるやつ。最後ね、まあじゃあそんな感じで、オープンが6月の30やったかな、今月末にオープンするんで、はいはいはい、ぜひ皆さん遊びに来てみてはいかがでしょうかということで。すごいですね、ここも、ね、あの服もあってね、はいはい、ファッション好きやからな、俺こういうの欲しいわ。あ、これめっちゃおしゃれよ、横にフェンダーの、おー、いいじゃないですか、ストラップ着た、はいはいはい、本当だ。でもいろんな人と絡めて、俺それ嬉しかったな、和樹くんとか山口さんそうですね、確かにこういうのやっぱどんどん出ていきたいね、イベントごとみたいな、はいはいはい、でまあこんな感じで終わりましょうか。漫才とかも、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